これだ。でもここのセダンにこだわりがすごく強いので、どっちもちょっとまだしっくりきてないもの、イメージが私の頭の中に浮かばなかったですよね。車ほどのキャラが立ってない感じがちょっとして、ピンチですよ。これはもっとやってやろうみたいな一つのものを作り上げるってことを大切にする。ものづくりに対する探求心、こだわり。おお、なるほど。クラウンは現在クロスオーバー、スポーツ、エステート、セダンと4種類出ていますけれども、このクラウンがそれぞれなんとコーヒーになったんです。この日発表されたのは UCC とトヨタが開発したクラウン4車種をイメージしたコーヒー。クラウンの誕生から70年を記念したもので、 UCC が世界で初めて量産に取り組んでいる水素焙煎の技術を活用しています。この接点というのは食品と自動車ですし、あまり強い接点がもしかしたらなかったかもしれないんですけれども、今回我々水素焙煎コーヒーに、取り組み始めまして、かなり距離が縮まったのかなというふうに思っております。多分自動車だろうが食品だろうが何だろうが、やっぱり日本のものづくりって僕すごく誇り高いもんだなと思ってまして、僕らはエンジニアですけども、そのエンジニアだろうが職に関係されている方であろうが、やはりこのものづくりに対する探求心、こだわり、そういったところがやっぱり日本ならではなんだろうなと思って、そう感じてます。コーヒーの開発にあたっては UCC とトヨタの開発陣がさまざまな議論を交わしながら、クラウンの乗り心地にふさわしいコーヒーの飲み心地を本気で作り上げてきました。今回のトヨタイムズではその過程を全てお見せしますのでお楽しみに。この日、まずはクラウンを知るために集まったプロジェクトのメンバーたち。車に試乗する前にまずは水素焙煎を実演します。僕は実はこれ内製でトヨタ内製で作ってるんです。おお、こんな色してんだ。生コーヒー豆。この生のコーヒー豆を加熱して焙煎することで、私たちがよく知るコーヒー豆の姿になります。この日はリンナイとトヨタが共同開発した水素グリルで焙煎にトライします。普通のガスよりも温度調整はものすごく細かくできる感じですね。一番酸味が形成される温度帯みたいなのが、温度調整を微妙にすることで長く取れたりするので、そこを長い時間取って焙煎するとよりフルーティーな味わいに仕上がったりする。コーヒーは僕は好きですよ。好きなんですね。苦味の方が僕好きなんですよ。あ、そうなんですか。苦めのやつが好き。フルーティーを出すっていうのはいらないなと思いながら聞いて。本当ですか。私コーヒーは大好きなんですが、コーヒーの酸味がねちょっと苦手なんですね。そういう方他にもいらっしゃいますよね。大丈夫なんですか。いい感じなんですか。黒くなってる。すごい黒くなってるよ。コーヒー豆だ。我々が知ってる。いい香り。いい香り。ここで水素焙煎と通常のガスで焙煎したコーヒーを飲み比べてみます。豆は同じエチオピアですが、違いは出るんでしょうか。確かにフルーティーです。すごくフルーティー。これは豆のね特徴ですよね。違う。さあ水素いきます。うわ、全然違う。フルーティーが強くなってる。全然。これはでも本当にそうですね。これでも分かりやすいな、すごい。なんか酸味苦手っておっしゃってませんでしたっけ。入れたて美味しいですね。美味しいですよ。いやガスの方のちょっと冷えてきた感じの酸味の方がダメです。そうですね。それはそうかもしれない。僕水素の方の冷えてきた感じの酸味は嫌いじゃないです。よかった。フルーティー悪くないですね。悪くない。今回電力は FCEV クラウンの燃料電池から供給し、グリルで使った水素ガスは水素カートリッジを活用。トヨタの水素技術をフルに使っています。静か。
水素作ってる。いいでしょう。そうなんですよ。これ発電機がガソリンとかだと匂いとかも出てくるんですね、音だけじゃなくて。これやっぱり水素でこういろんなことができると静かだし、いろんなこう香りが直接こう感じることができるので、それもまあ良さだというふうに思ってますけどね。水素の良さがもうここに詰まってるわけですね。取材するたんびに可能性が広がってる感じがしていいですね。ありがとうございます。水素焙煎について知ったところで、早速セダン、スポーツ、クロスオーバー、エステートという4車種に試乗します。コーヒーのプロフェッショナルたちはそれぞれのクラウンにどんな味を見出すんでしょうか。まずはセダン。静粛性と優雅で心地よい走りにこだわった新時代のニューフォーマルを体現した車です。今回は水素で走る FCEV に試乗します。後部座席はちょっと高くなってるんですね。そうなんですよ。ショーファーだから。見晴らしよくしてますね。へえ。なんかこうしっとりしてる感じですね。あ、やっぱりしっとりしたコーヒーになってますね。やっぱり FC はまあ究極にやっぱ静かにしたいなと思ったんで、やっぱり静粛性だとか、こう路面にちょっと吸い付くようなそうですね。感覚が味わえるかなと思って、燃油電池が前に入ってるんですけど、エンジンと違ってこう柔らかいゴムに乗ってないんですよ。ある意味リジットにマウントしてあるので、この中でこう揺れる動くもんがないもんですから、ハンドリングが結構素直なんですよ。揺れるもんがあるとクッて切った時に若干遅れてこうよっこらしょってくるもんだから、そういうのがないんですよね。雑味はいらないわけですね。雑味がない。雑味ない。そうですね。これはでもやっぱり王道な感じの。王道ですよね。そうですね。要はフルーティーとかそういうんじゃないですね。ですよね。違います違います。ね。続いて私も運転させてもらいます。挑戦されるんですよね。そうだ、俺静か。いきます。100キロぐらいで。全然振られない。乗れないですよね。ちょっと急めにね、やっても全然大丈夫ですね。僕は100キロぐらいが気持ちいいと思います。なかなか100キロでこんなあれですね、カーブ入っていかないですね。ですよね。全然いける。いけますね。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ああ、楽しい。セダンの概念じゃないですね、なんか乗ってる感じはね。でもセダンの上質さがあるみたいな。いや、そうコーヒーに落としていかないといけないんで。すみません、僕たちは楽しいやそうですね。ね、ちょっとこっちはアウトプットを考えながらインプットしない。仕事モードですからね。次は里見さんが一番気になるというエステート。ワゴンと SUV を融合し、アウトドアにもぴったりなダイナミックさとスタイリッシュさを兼ね備える車です。今回は PHEV プラグインハイブリッドを味わってもらいます。これ PHEV なんでほぼ電気で走ります。これは。違い感じますか。はい。さっきの方がやっぱり安定感、どっしり感があって、ただちょっと軽い感じですかね。バランスがいい感じがします。そうですよね。長時間のドライブでも疲れないようにしたいっていう車ですので、まあそういう意味じゃセダンに少し味付けは似てる。そうですね。電気で走ってるから、シート基本的に今同じ状態だから静か。そうですね。で今エンジンかかったの分かりました？かかりましたね。音が。本当だ。これが今ハイブリッドモードなんですよ。パワーはさっきよりありませんか？こっち。ありますよ。ありますよね、全然。さっきは200馬力ぐらい、200馬力ないぐらいなんですよね、FC は。でこれ300馬力あるんで。なるほど。こっちの方がパワーあります。ちょっと操作してる感がこっちの方がありますね。操縦してる感か。よし。おお、エンジン。おお。なるほど。おお。ちょっと100キロ。早いですね、やっぱ。早い。これは気持ちいい。すごい。楽しい。いやこれ。いやこれ楽しいです。私結構こっち好きですね。これ一番乗ってみたかったやつです。ちょっと軽いな。ちょっと軽いです。車体。軽いですよね。はい。だいぶ重量違うんで、さっきのセダンとは。踏みます。
おーい、あ、いや加速度も全然違いますね。いいっすね。やっぱりやっぱりエンジンがあるとエンジンがあるからね、パワフルですね。パワフルですよね。音も歩きますしね。よし。あ、楽しい。やっぱ違いがね、全然やっぱり同じクラウンでも違うから、違います。これをコーヒーに落とし込んでいくっていうのがね、頭でもう車乗るたびに表情がねどんどん硬くいや、ちょっといやダメですまたちょっと考えまた続いてクロスオーバー。4車種で唯一ターボエンジンを採用しています。セダンと SUV を融合させた想像力のフラッグシップです。でこれはもうすぐエンジンかかったでしょ。そうですね。さっきはプラグインハイブリッドだったんでまあ電気で走ってて、あーそうこれはまあ普通のハイブリッドなんで、なるほど。まあ一応エンジンと併用しますと。多分パワーがありそうな空気がもう今してますね。してますよね。してます。レスポンスっていう観点だと、こさっきのエステートよりこっちの方がありますよね。そうですね。ちょっと尖りがあるというか。ちなみに個人的にさっきのが今の中だと好きだな。やっぱり欲しいっていただけありますね。いや、ありがとうございます。注文終了してきます。いや行きましょう。おお、来た。おお、ターボ感ありましたね。さらにですね。いやー、いいっすね。これもっと出したい。これ来た。これはこれでやっぱりこのいやー、いいターボですね。のハイブリッドなんで、これ実は350馬力ぐらいあるんですよ。で一番パワフルなんですよ。すごいですね。あー、エステートよりも全然なんだろう、楽。このスピードでこのカーブいかな。そうちょっとあまりに微細なこだわりの集積に感じるのですごいですね。いやおっしゃる通りでもうなんてめちゃくちゃ微細なとこなんですよ。いやそれをちょっと一旦は感じますね。ちょっと、そのサスペンションのってバネとショックアブゾーバーってあるじゃないですか。だからそのショックアブゾーバーって中でこうオイルが動いてるんですけど、それのちょっとしたこのバルブのね穴の大きさの違いだけでその流れる量が変わるんで、それでやっぱり減水力って変わるんですよね。それも本当に車ごとに全部変えてセッティングしてますし、今度バネとの組み合わせ、これセットなもんですから、まあ、バネも当たり前ですけどやっぱり組み合わせで変えてますし。ちょっとやばい、メモ忘れた。仕事書いてください。こっちの方がよりさっきのエステートよりスポーティーなんですよね。そうですね。エンジンのそうですよね。も含めると意外とこれが一番マイルドかもしれないですね。確かに。スポーツよりも野生味あふれるって面白いですね。最後ですからね。最後に運転するのはスポーツ。心が弾むようなデザインで上質かつ俊敏な走りが楽しめる車です。そっち黒こっち赤ですよ。ここ。あ、本当だ。違う。非対称にしてるんですよ。でこれが一番サイズ的にはちっちゃいので、その分取り回しがやっぱり一番いいですし。思うように運転できますよこれ。俊敏でしょ。俊敏ですね。重量も軽いですよね。軽いです。一番やっぱちっこいんで。そうですよね。これ楽しいでしょ。楽しいですね。すごい曲がるな。これ違うでしょ。これまで全とは然違いますね。もっと硬いのかなとは思ってたんですが、全然快適な硬さですね。そうですよね。いやでもよく止まる感じもすごいあります。ブレーキもね一番でかいブレーキが入ってます。いやすごいそれはそんな感じがします。出る分だけ。でもこれ華やかな感じですやっぱり。おお来た。これ色とかも含めて。色もそうです。色じゃそう乗り味として華やかですよねやっぱり。乗り味華やか。華やかって表現いいですね。いいですね。はい。もうレスポンスの良さを感じます。確かにすでにやっぱりあれですね。野生味はクロスオーバーの方がある感じが。これは本当にだからアスリートなんですよね。だから本当に100メートル走のには短距離陸上選手でキュッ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 ってこういっちゃうみたいな。そうですね。でも何杯も飲みたくなるっていう感じがしますね。この車。なんかやっぱエステートがちょっとバランス型っぽいんですよね。いやそうだと思いますよ実際。実際そうですよね。
もうこれはかなりコーヒーのイメージも湧きましたね。これはもうわかりやすいね分かりやすいです。ちょっとエステートだな。エステートがちょっとどうするかですね。エステートだけはもう一度試乗をリクエスト。どんなイメージに仕上げるのか悩んでいるようです。少しですね、少しまだちょっとチームディスカッションが必要ですね。でもすごいいい車だと思います。本当になんかこうクラウンのすごい伝統的な良さが一番最新のトレンドにこう振りかけられたみたいな、そんな感じはしますね。試乗会の1ヶ月後、今度は私たちが UCC を訪問し、コーヒーについて学ばせてもらいます。よろしくお願いします。今回実際に味を提案する土井さんに講義をしていただきます。ずっとモヤモヤしてたことがあって、アイスにしますかホットにしますかって聞かれた時にアイスって答えてしまうと、この人あんまりコーヒーのことを香りしないじゃないですか。あんまりアイスもホットも全然両方とも美味しい。ただ美味しい温度帯っていうのは実は決まっているので、よかったらご自身の体温のだいたいプラスマイナス30って覚えてください。なんですって。これはすごい情報だから30だいたい体温って36度ぐらいじゃないですか、平均的に。なんでプラス30していただくとだいたい65度前後ぐらい。そっか、冷たすぎなければ美味しいんだ。美味しいです。だからアイスコーヒーもだいたい5、6度ぐらいで出されるものだったらすごく香りもちゃんとしてて美味しかったり、それよりも逆にキンキンすぎると実は冷たいっていうところで美味しいって感じるだけなんで、香りとか素材の味っていうのは全く感知してない部分が。コーヒーの味を決めるのは豆の種類だけではなく、焙煎の仕方、抽出の仕方でも味わいが大きく変わるといいます。焼き方っていうのも、レアに焼くのか、しっかり焼くのかという、今回だとやっぱ4車種乗らさせていただいて、水素のところでも今みたいな形で緻密にちょっと設計するっていうところを今頑張らさせていただいているので、ぜひより良いものをちょっとご提案できたらなというふうには思っております。かなり微妙な差をちょっとこの焙煎でつけに行こうっていうのが今回のものなので、ちょっとご期待いただければなというふうに思います。はい、素晴らしいことを、体験させていただいたので、僕も頑張らさせていただきたいと思っております。そして今日はいよいよ試飲会の日です。 UCC の皆さん、それぞれのクラウンに合うどんなブレンドを作ってきたんでしょうか。しっかり作り込んできましたので、今日は、ぜひ楽しんでいっていただきたいなと思います。コーヒーのプロたちが数十回に及ぶ検討を重ね生み出した4車種のコーヒー。まずは FCEV を試乗したセダンと野生味が特徴だったクロスオーバーのコーヒーを飲み比べます。乗車の時に、我々が感じたのはですね、すごく包み込まれるようなフラットでですね、静かな空間、社長が後ろに座ってるような、そんなですね心地よい空間っていうのが私の中ではすいませんちょっとワードとして記憶に残っている部分があるので、やはりどっしりとしたそういった安定感があるっていうのは乗車時にやっぱ表現できるもの、目線がぶれないであったりとか加速度が多分一番すごいっていうところ。ただしですね、ほのかな重厚感がありながら心地よい印象っていう部分がやはり乗車時のところで我々が体感させていただいたところになります。お重厚。違う。クロスオーバーの方があれですね、最初のなんていうんですかね、パンチが強いって言いますか、ガンとくる感じがおっていう感じを受けて、セダンの方は最初から最後まで重厚な感じが続いていくような、なんかそんな印象ですね。香りのインパクトみたいなところをちょっと加速度でちょっと表現をさせていただいているような形で、感じた印象を思い思いに書き込みます。すごい分析するんだな。いやいやいや、エンジニアは。これなんだこれ。続いてはスポーツ。
やはり印象的だったのはやはり美しいデザインであったりとか楽しい乗り心地、やはりコックピットのようなところに乗ってですね、すごく G がかかりながらやっぱハンドルとかやっぱ操作されてるところがやっぱワクワクするような形、その都会の大人の女性がスタイリッシュに乗るようなそんなかっこいいとかですね、そういったきらびやか華やかみたいなそんなところを表現できたらなっていうところがこのスポーツの暖かいおお、すごい華やか。少しやんちゃな感じがします。イメージぴったりって感じですね。印象を近づけていただけるというか、本当に嬉しいです。本当に嬉しいですね。そして最後は里見さんが市場をおかわりしていたエステートです。一番非常にちょっと悩んだ、実は配合にはなります。セダンのようにちょっとくつろげるようなゆったりと空間がありながらも、少し前席に行くとちょっと華やかさっていう部分の、そういった遊び心もあるんじゃないかな。なので大人のプレミアムライフスタイルっていうところを、いくつかの味の構成要素で組み合わさせていただきながら、セダンに近しいけれどもちょっと華やかみたいなところにはなるかなというふうに思いますが。さあ4種類が揃ったところでディスカッション開始です。それぞれのコーヒーの良かった点や改善点を出し合います。とても飲みやすいですし、あと2杯目も飲んだ時にやっぱ安定感というか、しっかりしてるので、ここはもう飲みやすい、素晴らしいなと思いました。クロスオーバーは口の中での変化が激しい。加速度、こう上に上がって下がって、であとは後味がこうすっきりしてるっていうところ。飲んだ時に G が下に残ってたんですよ。G ね。その余韻を楽しめるか楽しめないか、雑味が残ってるなって印象にもなるのかなと。でもそれが楽しいって思う人もいるのかなっていう感じが。めっちゃ微笑んでるんで、狙い通りな感じなんです逆に。一方厳しい意見も。これ社長さんが飲んでるイメージが私の頭の中に浮かばなかったんですよ。なので重厚感っていう目線でいくとどうなのかなと。飲みやすかったです。あったかい時に飲んでると若干僕は印象が薄かったです。ガンと最初くんだけど、その後の余韻みたいな感じがあんまり残らない感じがあって、華やかさ。一番悩んだというエステートについては、イメージと車ほどのキャラが立ってない感じがちょっとして、僕はちょっと淡白っていう印象なんですけど、新しくスタイリッシュなイメージからするとちょっと平均的すぎるような。なるほど。美味しかったので私は一番好きだなと思ったんですけど、全員の意見を集約し改善点を探りますが、バランス型のエステートにどのような個性を持たせるか意見が分かれます。セダンとスポーツの印象をいいとこ取りしてるっていう印象を持って、機能的でありながらも上質、洗練、余裕この3つで作ってきた車なので、そこの落ち着きもあるんですよね。落ち着きもそうですね。で華やかさも。華やかさも。結論は次回に持ち越しとなりました。いやでもよくここまでクラウンの特徴を分けて来たなーっていう感じがするんですけど、もっと多分乗った時の印象と合致させるように、もっとやってやろうみたいな形では今いろいろ課題いただいているところを改善しようとはいうふうには思ってますね。全く毛色が違う。エンジニアたちが入ってきて一緒に作っていくっていうのはどんな感覚なんですか？いい意味でプレッシャーですかね。やはりすごく細部のところまで興味とか関心をやはり皆さん持たれてる人たちだなっていう風なと、やっぱそこにすごく情熱を持たれてるなっていうのはすごくやっぱ体感をしているので、一つのものを作り上げるっていうことを大切にするっていうところはやはり姿勢として持つべきだっていう風にはやっぱ思っています。ところでこの UCC の水素焙煎にはどんな技術が使われているんでしょうか。その秘密をここで学んできました。 UCC の富士工場に来ました。
里見さんがですね見せたいものがあるというんで来たんですけれども、何でしょうね里見さんこちらで何を見せていただけるんですか？本日はですね、水素焙煎機を実物を見ていただこうと思います。水素焙煎機、はい、本当に量産をする水素焙煎機ですね。非常に大きな設備でして、じゃあこの前のこうやってちっちゃいところでやってたのじゃ全然違って全然違う、年間6000トンまで作れます。6000トン5億杯分ぐらい。5億杯早速水素焙煎のプロに焙煎機を見せていただくことに。これがそう、それですよ。このフロアが焙煎機が設置されている焙煎フロアという部屋になります。こんな大きいんですね。水素を燃焼させて、で暖かい空気を作り出して、その空気を持ってコーヒーの焙煎を行っております。熱風で焙煎してるんですか？はい、ムラなく均一な美味しいコーヒーを焼くためにこういう方式をとっております。実際に熱風を発生させる装置がこちら。発生装置と呼ばれる設備です。最大の特徴はですね、水素と保存燃料両方の熱源を用いて燃焼することができる。赤色の配管が水素ガスの配管、黄色が都市ガスの配管、青が窒素ガスの配管になります。水素ガスから都市ガスに燃焼を切り替える際にですね、この配管内に水素ガスが残っていると引火して爆発してしまう恐れがあります。ですので、あそこから窒素を送り込んで水素を全部押し出すんですね。この窒素の存在でこの切り替えができるような焙煎機ができたんですね。はい、非常に大事な役割がございます。燃えやすい性質の水素はきちんと管理する必要がある一方で、焙煎においてはこの特性がメリットとなっているんです。水素の場合、非常に燃えやすい着火エネルギーの低い熱源なので、その調整、ギリギリの調整が非常にしやすい。イメージしやすいのがですね、カセットコンロ、火にするよりも先に火が消えてしまう経験あると思います。弱火にするとき大変なんですよね。この微妙なところがもうちょっとのところで消えてしまう。水素焙煎では温度の調整幅が広がるため、より細かい味の調整が可能になるそうです。豆のポテンシャルを引き出しやすいということですね。そうですね。もう選択の幅が非常に広がったと。これはもうまさしく次世代を引っ張っていく焙煎機と自負しております。ここでも試飲させてもらいました。いいですね。やっぱりなんか透き通った感じの本当のこう美味しさを出してるみたいな感じがやっぱりありますね。そうですね。雑味が少ないっていうのかな。この豆の魅力良さを最大限に引き出せるっていうのがね、もうこうやって体感してわかるので、これでクラウンの味付けが加わっていくとまた面白いですね。そうですね。焙煎に使う水素はトレーラーで工場まで運んでいます。山梨ハイドロジェン。そうです。山梨県から運んでるグリーン水素ですね。こうやってね、どんどん水素を使ってこれから広がればいいなと思いますけれども、もっともっとこう浸透していくための課題っていうのはどんなところに感じてますか？一つはやっぱりコストじゃないかなと思います。やっぱり正直既存の燃料よりも数倍現時点だとしますし、そのために理解してるのは需要が増えないとコストも下がらない、いわゆる卵と鶏の関係なので、我々はかなり水素の良さっていうのが味覚まで影響出るっていうのが発見できた。味が変わるって皆さんすごく分かりやすい。みずみずしさがね全然違いますもんね。でコーヒーも毎日飲まれる方本当に多いので、そういう意味だと食品で需要がどんどん出るっていうのは実は結構社会的には大きいと思ってるので、そこで何か広がりをもっと持たせていけるといいのかなというふうに思ってます。なんか一緒にできることがまだまだありそうですね。あると思います。水素の仲間に加われてよかったかなというふうに思います。はい、ありがとうございます。そして前回の試飲会から2ヶ月、再びチームが集まりました。修正のポイントもかなりクリアにしましたので、今日前回のバージョンと今回のバージョンに飲んでいただくというのが今日の試飲会の、ところなので、全てのコーヒーをアップデートし、前回と今回のバージョンを比較。トヨタチームも本気で向き合います。この方向性であとは注意と言って。でもこれ新しい方がいいな。僕は
新しい方がいいですね。めっちゃ G 早い早いきれいな感じですね。だいぶ違いますよね。そこだけでもう全く別物のコーヒーになってすごい。新たな解釈のコーヒーはおおむね高評価に思えましたが、ここで普段試乗めっちゃするんで、なんとなくこう各車種の個性ってこうだよねって思ってることがすごく反映されてるなっていうのはすごく感じて楽しいんですけど、セダンが今悩んでます。なんかどっちもちょっとまだしっくりきてない。どっちも来てない。今回から加わった国内商品部チーム、セダンのコーヒーがイメージに結びつかないと言います。水素焙煎の魅力だと思う。重厚感増したんですけど、ちょっと後味の酸味が強いなと思って、もう少しまろやかさとか甘みみたいなものがあった方がセダンのなんか乗り心地に合うのかなと思って。クラウンのイメージをより忠実に実現するためにお互い妥協するわけにはいきません。さらに課題になっていたエステートを飲むとセダンっぽい。前回エステートがちょっとニューセダンが華やかすぎます。ニューセダンとエステートが逆。やばい、スピンチっすよ。これは多分セダンがちょっとしっくりこないですね。クロスオーバーとスポーツは OK なんですよ。セダンがずっとしっくりきてない。そうなんですよ。皆さんね、エステートとセダンがすごい揉めてますね。でセダンがやっぱり温度が冷めてくるとちょっとすごく軽やかになってるんですよね。そうっすね。多分それを言ってんじゃないかな。そうっす。作戦会議に入る UCC チーム。セダンの味を再調整し、さらに落ち着いた印象を目指すことになりました。でもここのセダンにこだわりがすごく強いので、そうご意見としてはしっかり捉えたいと思ってます。それで全体、よかった。一件落着。いや、一件落着ですね。はい。こうして完成した4種類のオリジナルコーヒー。車種ごとに違いを出しつつも、クラウンに共通する洗練された価値観をコーヒーの飲み心地で表現しています。結構な長期間密着してきましたけど、ようやくこの発表の場を迎えて、どうですか、感想は。飲んでいただいた方に、でも最初本当に受け入れられるかとか、我々だって熱を帯びてやってたものがどう感じられるかっていうのを聞いたら、いや私スポーツうまかったとか、車のこういう部分に近いとか普通におっしゃってたんで、ああやってよかったかなって思いましたね。すごく今までやっぱ外食っていうやっぱ型枠の中でのレシピ作りとか設計だったんで、それが言ったら全然違う業界様のやっぱその思いとかを、コーヒーを通して形にするっていうのは初のチャレンジだったので、それがやっぱ皆さんの思いとかいろんなアドバイスを通して一つの形にできたっていうのはやっぱ自分の成長につながったなというふうに思います。関わったみんながこれやってよかったなって思える今日になりましたね。はい、よかった。もっと多くの皆さんにやっぱご理解いただけるように発信していったり体感していただいたりするのが次はいいかなと思いますので、これらのコーヒーは全国6カ所のクラウン専門店で順次提供販売を始めています。ぜひお店で味わってみてくださいね。